ことわざ解明。朝のくしゃみ3回で風説。くしゃみの回数と体調、本当に関係ある。昔は朝の連続くしゃみイコール風邪の兆候とされた。アレルギー反応や自律神経の働きで朝のくしゃみが増えることがある。花粉症は特に朝のくしゃみが多いことが知られている。朝の交感神経の変化がくしゃみを誘発する最新研究も。朝くしゃみ勢は高評価。風邪じゃなかったら逆に元気アピールしとこう。なるほどと思った方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。